はい、どうも皆さんこんにちは、ケビンです。はい、というわけで今回はプレミアリーグ第22節トッテナム戦のマッチレビューやっていきたいと思います。結果から言いますと3対0でトッテナムの勝利となりました。内容的にも完敗でですね、楽しみにした試合でしたし、まあダービーでこの内容っていうのが非常にね残念だったなというふうに思っております。さあ、というわけで今回なんですけども、いつものようにね注目したいポイントをまあ3つ取り上げてみたいな感じではなくて、今回はざっとね試合内容を振り返っていきながら、まあそれに応じてちょくちょくこう口を挟んでいこうかなというふうな形で、まあ今回動画作っていこうかなというふうに思っているわけなんですけども、まずですね、試合開始前一番こう注目されていたのが、試合前ですね、サカとベン・ホワイトの怪我の状態が不透明っていうこともありまして、まずねアーセナルがこの試合注目されてたのが、どういう配置を使ってくるか、そしてまあどういう戦術を使ってくるかっていうものが非常に注目されていたんだとは思うんですけども、まあ、結果としてはですね、サカスタメン起用となりまして、ベン・ホワイトはね、ベンチに戻ってくるという風な状態だったんですけども、まあ、この結果でね、スパーズがね、苦手としている5バックで、こう、ベタ引きして、相手にボール持たせるっていうような作戦を取ってくるのか、もしくはいつものようにね、4-2-3-1でプレスかけるのかっていうような形だったと思うんですけども、まあ、結果としては4-2-3-1で前からプレスをかけるような、まあ、いつものやり方をね、ある程度も採用してきたわけにはなるんですけども、結果論で言えばね、引き分け狙いで良かったのではというような声もあるのかもしれないんですけども、ただ前半でですね、PK 取られる前まではハイプレスしっかり機能してましたし、あの展開のまま続いていればもっといい試合にはなっていたんじゃないかなというふうに思いますので、まあこのハイプレス、まあ、いつものやり方を取ったことが間違いだったかと言われれば、僕はまあそうではないのかなというふうには思うんですけども、まあこの後のね、判定の部分にもなるんですけども、まあここでまたちょっと試合展開が変わってしまったので、まあ結果論としては引き分け狙いの方が良かったのかなというふうな声が出てくるのもしょうがない部分ではあるんですけども、ただ僕はこの試合で前からアプローチするっていうやり方は決して悪いものではなかったというふうには思いますし、今シーズンまあ自分たちのまあチームこう信じて、まあ積み上げてきたものをここのダービーでもしっかり起用してきたっていうのは非常に良かったんじゃないかなというふうには思ってますので、さあそしてですね、続いてまあ判定のシーンに入っていくわけなんですけども、まずですね前半 PK のシーンがまああったと思うんですけども、試合中に関してはですね、個人的にあの程度の接触でファール取られるのかなというふうには思ってましたし、あれで PK 取られるのちょっとしんどいなっていう風には思ってたんですけども、ただまあ試合後まあしっかりね苦しい思いしながら見直しましたけども、まあ背後からやっぱ当たりに行ってはいますので、まあジャッジとしてはまあ微妙なラインだったのかなという風には思いましたね。 PK 取られていてもしょうがない部分もありながら、あれぐらいの接触はねまあ流されてもよかったのかなという風な気持ちはありますので、ちょっとね何とも言えないジャッジだったのかなというふうには思うわけなんですけども、まあそしてまあその PK しっかりケインが決め切って、まあこれ本当にね、なんだろう、2試合に1回ぐらいノースロンドンダービーでケインの PK 見てんなみたいな感じで、結構高頻度で見てる印象が、毎年なんか見てる印象あるんですけど、またまあケインの PK でスパーズ先制というような形になりまして、その後ですねホールディングまあソン・フミンとマッチアップした時に1枚イエローをもらって、その後ですね前半33分にホールディングに2枚目のイエローカードが出されてしまいまして、でまあホールディング退場というような形になりましたけど、このねホールディングの判定に関しては正直まあ異論はないのかなというふうに思ってまして、そもそもですね試合序盤から結構ソン・フミンに対して激しくアプローチはしてましたので、まあ1枚目のカードが出るのも結構待ってもらった方だったのかなというふうに思いますし、まあ、1枚目が出た段階で2枚目が出る可能性も結構高まってはいた、まあそれぐらい結構ガツガツいってましたし、結構荒れそうな試合展開にはなってましたので、まあそもそもホールディングにイエローカードが出たタイミングでシステム変更するべきだったんじゃないかなというふうには思いますね。まあ冨安を右に回すっていう手もあったと思いますし、やっぱりあのホールディングとソン・フンミンのねマッチアップは、まああそこで完全にソン・フンミンが有利になってましたので、あそこはねちょっとシステム変更を加えるべきだったのかなというふうには思うわけなんですけども、特段変更もせず、まあやはり予想通り2枚目のカードが出てしまって退場というふうな形にはなってしまったわけなんですけども、まあそこの2枚目のイエローカードのシーンに関しては、まあホールディングの肘がね入ってましたし、1枚もらってる選手のプレーとしてはちょっと
軽率すぎたのかなというふうに思ってるので、まあ、ここのカードに関しては特段僕はまあ異論はない状況なのかなというふうに思ってます。やはりね、ソン・フンミンに対して冨安当てるべきだったのかなというふうな感じもするんですけど、じゃあそうすると今度は逆サイド、クルゼフスキー側でやられる可能性ありますので、まあアーセナルとしてはちょっと悩ましい部分だったのかなというふうに思いますし、せめてね、まだベン・ホワイトがいればっていうような状況だったんじゃないかなというふうに思っております。さあ、というかで続いてがですね、反省すべきポイントにはなってくるんですけども、もちろんですね、この試合決まったのはまあ PK での先制点と、まあホールディングの退場のシーンで、ほぼほぼですね試合展開はこう決まってしまったというような言っても過言ではないんですけども、ですがまあ他にね、反省すべきポイントがまあ2失点目と3失点目のシーンかなというふうに思ってまして、まあどちらともちょっと悪すぎる時間に失点しまったのかなというふうに思いますし、まあアーセナルとしてあそこの時間帯でね、失点食らうとかなり響いてくるわなっていうような感じの失点だったのかなというふうに思いまして、まずですね、2失点目に関しては今季まあ得意としていたコーナーキックからの失点となりまして、これでね2試合連続の失点となりまして、それまではねコーナーキックから1点も決められてなかったんですけど、ここに来てね2試合連続で決められてるっていうのがちょっとまあなんていうんですかね、まあやっぱりこういうものって一度崩れてしまうと一気にね崩れたりするものなので、なかなかやっぱそのコーナーから決められたってのがちょっと厳しいものではありましたし、まあホールディング退場してから 4,5 分後とか結構早い時間帯でね、あの2失点目食らってるので、もう少しねあそこをまだ 1-0 の段階で粘ってればチャンスあったのかなというふうには思うんですけど、退場してね結構すぐの段階で2点目を取られてしまったので、まあ余計あの試合展開が難しくなってしまったのかなというふうに思っております。さあ、そしてもう一つ3失点目に関してなんですけど、こちらもまあ後半開始早々出花をくじかれたような痛い失点になったんじゃないかなというふうに思っておりまして、まあねハーフタイムどんな指示があったかわかんないんですけども、ただあそこのね後半開始早々であそこで点を決められてしまうっていうのはもうあの時点で完全に終戦っていう形にはなってしまったので、あの失点だけはちょっといただけなかったのかなというふうに思っております。そしてまあもう一つ反省すべきポイントとしてなんですけども、まあベン・ホワイト無理にね出場をさせなかったっていうのは非常にいい判断だったのかなというふうには思ってるんですけども、じゃあもう3失点目を食らった時にほぼほぼ試合展開もう終わってた状況だったので、特にねコンディションすごくこう悪そうにしてたサカとか、あとはまあ今後ね必ず必要になってくるであろう腕ゴールとかね、もっとこう早めにね下げるべきだったんじゃない、まあ特にサカだと思うんですけどね、サカ下げるべきだったんじゃないのかなというふうに思うんですけども、この試合もしっかりフルで使ってきて一体何を考えてるんだろうなというふうには思ってるので、この試合かなりね無理して出てる感はすごくあったので、サカはね交代すべきだったんじゃないかなというふうには感じました。さあ、というわけで今回この辺で終了にしたいと思いますけども、まあノースロンドンダービーとしては非常にまあ近年過去一番ぐらいに退屈な試合だったのかなというふうに思ってまして、まあ楽しみにしてただけに非常にね残念だったのかなというふうに思っております。まあアーセナルとしてはやっぱりケイン、ソン・フンミン、クルゼフスキーのこの3枚をですね、まあティアニーであったりとかベン・ホワイト、トーマスなしで迎え撃つっていうのはやっぱりちょっと厳しかったものなのかなというふうに思いまして、今回ももちろん負けてしまったんですけども、まだ勝ち点1差でねアーセナルが4位にいることは変わらないですし、まだアーセナルは自力でね CL 出場っていうのを決めることができるような状況ではあるので、まあ、逆にねスパーズはアーセナルの結果次第になりますので、まあ命運を握ってるのは間違いなくアーセナルですから、そんなに悲観的になることではないのかなというふうには思ってます。まあしっかりまあ本当に気持ち切り替えるのも大事にはなるんですけど、まあ本当にこの後残りあと2戦ですから2連勝する気持ちでねしっかり戦ってくれれば全然チャンスはありますので、そしてですね、まあ、今シーズンビッグシックス以外にやっぱり取りこぼし少なかったからこそ今この順位にアーセナルいるわけなので、まあ残り2試合もねこの取りこぼさない力っていうのが非常に重要にはなってきますので、まあ今シーズンね積み上げてきたものをしっかりこう発揮できれば必ずね CL 出場はできると思ってますので、
まあ、ぜひぜひ残り2連勝して2連勝を目指して頑張ってほしいなというふうに思っております。はい、というわけで今回この辺で終了にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。もし動画気に入っていただけましたらチャンネル登録、コメント、高評価などよろしくお願いいたします。またブログもやってますのでブログのチェックもお願いいたします。はい、というわけでまた次回の動画でお待ちしております。それではさよなら。